自動車の冷却システム内にエアラインクラックやリークポイントが発生すると冷却水の漏れを引き起こしエンジンの損傷を招きます。リクモリラジエーターストップリークは微粒子を含んだ修理剤です。またこのリクモリ製品による修復は一時的なものではありません。ラジエーターの水漏れした部分の補修と予防対策として使用することができます。私たちはどのようにラジエーターストップリークが作用するかテストモデルを使用しデモンストレーションを行っています。リクモリ製品を添加した後、ハンドポンプ付き冷却システムで実際の車両同様に必要な圧力を作り出します。これにより修理剤が冷却システム内に分散され水漏れを起こしている部分が素早く密閉されていきます。リクモリラジエーターストップリークは素早く簡単に使用することができます。エンジンをかけ作動温度に達するまでヒーターを入れます。使用前はラジエーターストップリークをよく振ってください。ラジエーターストップリークを入れる際はエンジンを切ってください。ラジエーターキャップは内圧のかかる構造上気をつけて開けてください。適正なエンジンの温度で冷却水にラジエーターストップリークを入れてください。その後エンジンをかけ10分以上エンジンをかけたままにしてください。本製品は最大10リットルの冷却水に対して1本をご使用ください。数分後、少量の水が排出され、リークが完全に止まります。こうしてリークを密閉することができます。リクモリラジエーターストップリークはアルミラジエーターにも対応。すべての一般的な生成冷却水や凍結防止剤にも問題なくご使用いただけます。ウォーターポンプや加熱回路への悪影響を及ぼすことはありません。リクモリ、あなたの車のパフォーマンスを維持するために確かな製品をお届けします。